大谷翔平、ロサンゼルスエンジェルスへの度重なる恋死球にフラストレーションがたまる人が多いようだ。現地7月28から30日にトロントブルージェイズ戦が行われ、背番号17は初日の第1打席に真っ向勝負を挑んできた先発ケビン・ゴーズマンの速球をライトスタンドへ先制ホームラン。これには三塁手のマット・チャップマンがジョン・シュナイダー監督に、どうして彼に投げさせたんだ。このチーム、エンジェルス、で唯一打てるのはやつだけじゃないか、と抗議したと SNS で話題となっている。チームの顔であるチャップマンの訴えにブルージェイズ指揮官は従ったようで、29日の第3、第4打席は恋死球で歩かせた。そして30日の第3、第5打席でも、ブルージェイズの投手陣は大谷翔平との勝負を避けたのだ。力と力の勝負を望むファンにとっては、不満が募っている、卑怯だ、彼はピッチャーだ、チャップマンは悪人だ、恋死球を禁止すべき、気合を入れていけなどと勝負を挑むべきだと主張する人が多い。ファンの思いを汲み取った米メディア USA トゥデイは、ブルージェイズはマット・チャップマンの暴言の後、翔平大谷に4度恋死球を与えたと事実を綴った上で、彼らの考えを以下のように評した。ブルージェイズはエンジェルスの他の選手と勝負するのが理にかなっている。だけど大谷への投球を避けるのはちょっとダサい。彼はこのシリーズより前に8度しか敬遠されていない。投手からバリー・ボンズのような扱いを受け始めなければいいのだが、主砲マイク・トラウトが戦列から離れている今、相手チームに二刀流スターとの勝負を避ける選択肢が生まれている。ブルージェイズはものの見事に勝負を回避してきたが、他チームはどのように対処してくるだろうか。ゲームが台無しだ。大谷翔平、2試合連続の複数回敬遠は9年ぶりの珍事。強打者の証も不満の声が殺到、すごいけど嬉しくない。相手チームから勝負を避けられた二刀流スターが9年ぶりの記録を達成している。ロサンゼルスエンジェルスの大谷翔平が現地7月30日、敵地でのトロントブルージェイズ戦に2番、指名打者で先発出場。5回の打席で1安打1得点と結果を残し、3対2の勝利に貢献したものの、前日に続き2度の申告敬遠で歩かされ、後期の場面では徹底的に勝負を避けられる形となった。この敬遠死球に反応したのが米データ分析会社のコディフィーベースボール公式 SNS で、4回に死2塁の場面での敬遠には、大谷翔平は、今シーズンここまで2試合で3度の申告敬遠を与えられた初めての選手となった、と投稿。さらに、9回にも1死1塁から相手投手の暴投で1死2塁とチャンスが広がり、やはり申告敬遠で歩かされると、大谷翔平は2014年以来、2試合連続で複数回にわたり意図的な死球を与えられた初めての選手となった、と、実に9年ぶりの出来事であることを投稿で伝えている。この珍事に、ファンからは不満の声が殺到した。すごいことだけど嬉しくないというか、普通に打ってるとこみたいわ。すごい選手と認められた証嬉しくないけど、なんてゲームなんだ。ブルージェイズ、申告敬遠を禁止しろ。ゲームが台無しだなどとコメントが多数寄せられている。カード初戦には大谷翔平が初回に39号先制ソロアーチを放った際、部軍内野手のマット・チャップマンがシュナイダー監督へ、なぜ勝負したんだ、と感情をあらわにして詰め寄るシーンが取り沙汰された。すると翌日からは、エンジェルスの後期の場面で大谷翔平はことごとく勝負を避けられる展開に。敬遠は強打者の証とはいえ、何度も歩かされるシーンを見るのはファンにとっては苦痛だろう。果たして、対戦チームからの警戒は今後も続いていくのだろうか。MLB、大谷翔平への異常な恐怖を象徴する46、凄み凝縮も賛否紛失、名誉、退屈。エンゼルスの大谷翔平投手は30日、日本時間31日、敵地ブルージェイズ戦に2番指名打者で先発出場し、4回、9回と申告敬遠で勝負をさせてもらえなかった。敵地も騒然となる光景には、大谷翔平の凄みが隠されていた。米データ会社コーディファイベースボールは2021年以後の最多敬遠数を紹介。大谷翔平がトップの46敬遠で、2位はガーディアンズのホセラミレス内野手が42敬遠、続いてパドレスのフアンソト外野手が37敬遠となっている。
この数値を確認したファンは、1人につき1試合1度に限定すべき、と敬遠の回数を制限するルールを、検討、する声や、私なら名誉として受け取るね、と胸を張るファンもいるなど賛否両論だった。大谷翔平、ヒリヒリする9月、正念場。エグンさらに強打者2人獲得も、8月は強豪との対戦ばかり。笛吹きけど踊らない、大谷翔平が気を吐いても、2日続けて痙攣を起こすくらいしゃかり気になっても、強豪相手には歯が立たないのがエンゼルスだ。日本時間29、30日とワイルドカードによるプレーオフ出場圏内のブルージェイズに2日間とも1点しか取れずに連敗。31日はなんとか勝利したものの、このカード負け越してしまった。31日現在、西地区首位のレンジャーズとは5ゲーム差の3位。ワイルドカード出場圏内まで4ゲーム差。8月2日のトレード期限を前に買い手に回って、プレーオフを目指すことに。27日にホワイトソックスからジオリトとロペスの2投手を補強しながら2連敗だ。8月1日からはさらに強豪との対戦が続く。ブレーブス、マリナーズ、ジャイアンツ、アストロズ、レンジャーズ、レイズ、レッツ。同24日までに対戦する7球団のうち、エンゼルスより勝率が低いのは同地区のマリナーズだけ。マリナーズにしても、エンゼルスとは 0.5 ゲーム差につけている。他の6球団はすべて地区優勝かワイルドカードでのプレーオフ出場圏内のチームなのだ。同31日、レンジャーズがメッツのマックス・シャーザー、39、をトレードで獲得した。シャーザーは通算210勝、106敗でサイ・ヤング賞、最多奪三振を共に3度獲得しているメジャーを代表する剛腕。エンゼルスも同日、ロッキーズとの交換トレードで C.J. クロン内野手、33、とランダル・グリチック外野手、31、を獲得したと発表したが、エンゼルス以上にプレーオフに近い競合も、今以上にチームを強化するために駆け込みトレードを行っているのだ。エンゼルスは大谷翔平を放出する代わりに若手有望株を獲得して来季以降に備えるか、それとも大谷翔平を投打の軸にして今年のプレーオフを目指すか逡巡した。後者に舵を切ったものの、結果として若手有望株は手に入らない上、プレーオフにも行けないという最悪の展開を迎えそうな雲行きだ。大谷翔平が望む、ヒリヒリする9月、どころか、いつもと変わらない消化試合でひたすら本塁打を重ねることになりかねない。